パイロットの、回転式のコンバータコン50を分解メンテナンスしてみたいと思います。パイロットにはですね、プッシュ式のコン70っていうのがあるんですけれども、こちら容量が大きいんですけれどもね、どうもインクの相性がありまして、パイロット純正のインキ以外を使いますと棚釣りすることがありますので、これみたいにですね、ペリカンのブルーブラックを使ってるやつにはですね、回転式のコン50コンバータを、使っています。で、今日はですね、それをですね、分解してメンテナンスしてみたいと思います。通常ですとね、こうなってますから、リベットですね、リベットが、このような状態になってます。で、インクもですね下に落ちてるわけですけれども、これが書くときには下に落ちますので、それと一緒にですね、インクも落ちて棚釣りがしにくい状態です。上にくっついたまんま下の方が空気が入って上にインクが残るというような状態、棚釣りの状態になりにくいというコンバータですのでね、それをちょっと分解してみたいと思います。まずインクを抜いて洗いますね。軽く洗ったら拭きますね。で、このまま回してもちょっとかなり強く入ってますので抜けませんので、ゴムをちょっとかぶせますね。で、ひねります。はい、抜けました。わかりますかね。まずこれ、そしてこれが入ってます。そしてこれが入ってますね。3つ抜けました。で、これがその棚釣り防止用のリベットです。よいしょ。で、これで筒だけになりましたんでね、これをよく掃除してみたいと思いますがね、ここにちゃんとネジが切ってありまして、回せば外れるようになってますね。で、この中をきれいに拭きます。通常ですとこのリベットが入ってるんでね、リベットがこういう風に入ってますので、この辺までしか掃除ができないんですよ。ですんで、リベットを外した時にきれいに中を拭き取ります。それからこちらもちゃんと水分を取りますね。こうになってます。
チの方にねよくインクが入っちゃったりしますので、よく振っておきたいと思います。それでよくですねきれいに拭いて、それから少し乾かしたらですね、今度、組み立てに入ります。組み立てに入る時にはこれですね、これをちょっと要所要所に塗っていきたいと思います。まずリベットを入れてと、リベットを入れて、それでこれにですね、少し塗ります。これで気密性を少し高めますね。そしてこれピストンを中に入れます。ここにも少しつけときますね。滑りを良くするためにグリースを塗ります。そしてこのキャップをかぶせます。で、ネジを締め込みます。動作確認します。そしたらまたゴムで締め込みます。よっです。よし。そしたら万年筆に装着します。でインクを入れてみます。OK ですね。で軸をよく拭いてペン先を軽く拭きて終了になります。はい、これで、コンバーター50の分解とメンテナンスは終了です。